もバッチリですよね。はい、もういろんなテレビやラジオで踊るって言ったからには絶対にミスのないように踊ってみてください。で、皆さんも一緒にあの簡単な振り付けを、ダンサーの方がつけてらっしゃいますんで、一緒に乗ってってください。じゃあ2曲続けていきましょう。